本日のテーマは180年サイクルで2021年2040年代までの日本の未来を予測するということの第2回目。30年ごとのサイクルの節目で政治、経済、社会の主体が変わるということでお送りさせていただきます。ではですね、日本の未来予測の第2部になります。前回のおさらいから入ってまいります。2020年代の予想、幕府による殉死の禁止、朝廷による外国船の打ち払いで、つまりとどめの一撃という事態になっていきます。ここで予想されるのが、今までの秩序が何もなくなるぐらいの体制の崩壊、日本における資本主義の崩壊というべきことが予想されます。1920年代のニューヨーク株式暴落に匹敵する、さらに天変地異、戦争によって全てを失うような危機に直面するということでございます。これで日本の明治以来の近代体制の主義は終わるということでございます。2030年代の予想でございます。次にこれを整理して未来を指し示すような北条早雲、徳川綱吉、ペリーのような天才が現れるということになります。そして2040年代、逆明治維新が起こり、そして時代は次の180年サイクルになり、一新されていくことになります。本日の要点、各サイクルの最初に起こること、最初の1年に起こることが、そのサイクルにおける指針となり、その影響をもたらすと。2、それに基づく2021年、2050年までの未来予測ということでお送りさせていただきます。まだことサイクル、全部指し示します。戦国のサイクルは北条早雲がですね、21か条を作って、頂点で秀吉の天下統一、関ヶ原の戦い、そして生類憐みの令ということになります。で、こちらの方はですね、柳沢が老中になり、生類憐みの令を廃止し、暴れん坊将軍が来まして、田沼意次が出てきまして、新田開発をやり、経済を活性化させるんですが、ここら辺は外国船打ち払い令で、もうペリーが来て、明治維新という終わりと、江戸幕府が終わりということになります。こちらではですね、廃藩置県をやり、憲法を作りましてですね、がっちりと、体制を作り、アジアで中国と戦う、そして西洋のロシアと戦って勝って、日本はですね、一応大正の好景気に沸くことになります。それ政治の時代には単独で戦争を仕掛け、ドイツ、イタリアとともに戦争、一等国となって戦争をやり、敗北をしてしまうということになります。それで安保闘争でアメリカについて戦うんですが、そこからグダグダのようにアメリカに支配され、バブル崩壊をされて、今コロナという流れになっていきます。大逆転の時代を今回も見ていきます。戦国のサイクルはこれですね。江戸幕府、幕府三権交代制を制定、幕府殉死を禁ずっていうのは、これが大きなテーマ、最初のテーマになっていきます。戦国についてのサイクル、政治のサイクル、関ヶ原で勝って、この30年間は大阪の地に島原なんで、徳川の敵になるものを成敗したということで、江戸幕府が関ヶ原の戦いで勝ちまして、大阪夏の陣で豊臣家を滅ぼし、さらに大きな対談である島原の乱を平定して、名実ともに幕府の、政治的基盤が固まっていくことになりますね。それでですね、次は経済の時代、幕府の参勤交代という、徳川に距離感を持っている大名に対して経済力を削ぐ対策を打ち、農民に対する対策としての田畑永代売買禁止令を施行して、農民間の経済格差をなくす政策が途絶えたということで、ここで参勤交代の例ができて、
大名たちの経済力を削ぎ、農民たちの格差を是正のための田畑永代禁止令ができますということですね。さらに、主君が自決した時はその部下も死ぬということが禁止されて、犬も殺すことができないという法令で、ここに殉死を禁ずる。それで長安の幕府長寿荒れ身の例というのが出てくることになります。では江戸の再興について、すいません、次がですね、江戸の再興の大逆転の時期、時代について説明してまいります。ラクスマンの時はですね、交易を無理やり求めるために日本に来ていたということで、ラクスマンも兵頓郷もそうなんですが、そういう目的で最初日本に訪れてまいります。それで経済の時代、ブラザーズ号の時に逆に交易船の補給水や食料の補給を求めてまいります。まあブラザーズ号はそうですね。それで幕府は打ち払い令をここで出しちゃうわけですね。その後ですね、鎖国は幕府だけでは治めることができなくなり、朝廷が出てきましたが、ペリーが来て開国になったということで、幕府は開埠を命じるんですが、朝廷ですね、朝廷が開埠を命じるんですが、ダメで、ペリーが出てきて、鎖国をぶち壊し、江戸幕府は崩れていきましたという流れです。現代のサイクルは次のようになっております。政治のサイクルで、安保闘争でアメリカに敗北した政治は一党独裁になり、ロッキード・リクルートによって国民の信頼を失っていくことになります。まさにこの安保闘争から始まり、この辺の辺りにロッキード、この辺でリクルートがあって、信頼を失っていき、行く形になりますね。その後ですね、経済の再開においてはバブル崩壊があり、アジア通貨危機があり、リーマンショック、中国のバブルの崩壊も起きました。ということで、ここら辺、日本のバブル、IT バブル、リーマンショックなど起きて、中国のバブル崩壊というところがここで起きてくるわけなんですね。では、これを踏まえて、前回の予想を含めて、2021年、2050年までの予想をしてまいりたいと思います。2020年代の予想ということで、ここで重要なのが、まあ、この20年代っていうのはまさにここの最初の時点で何が起こるかっていうのが一つの流れになってまいります。ここで重要なのが大納会の3万8000という話になります。日経平均が最高値をつけたのは1989年12月29日。これですね、ここなんで、これがですね、1989年、本当の末の末で年初来高値をつけております。3万8975円44銭をつけました。この日の終値は3万8915円87銭。そこから90年代からバブル崩壊が始まり、今までに至るということです。基本的にはここからですね、バブル崩壊が始まって、ここに至るまで、まあ、ずっと続いていると。まあ、自社株買いとかでごまかしてますけど、基本は。今も続いている形になりますということになります。ということはですね、経済の逆転の時代、経済の逆転の階段の最後に破綻が始まるとしたら、これは何かということになります。ここに、まあ、から引用を取りました。海南市の海鮮市場で働く海産物販売業者のウェン・グイシー・エンさん、57歳が不調を感じたのは昨年の12月10日ということで、まさにここですね。2019年の12月、コロナ、中国で発生。まあ、9月節があったりすることも事実です。で、海南市場が原因ではないかと、ないのではないか、武漢研究所が原因ではないか、私もその立場を取りますが、まあ、一応公式的には、こういう形の記録が、まあ、正式に言われているので、一応12月ということで認定するんであればここでしょという話になっていくと思います。これから WTO がですね、いろいろ調査の方入っておりますので、いろいろ話が変動してくるかもしれません。これもまた続いて、
話はちょっと展開変わるかもしれませんが、大筋、まあ、2019年であることは間違いないんで、これでいいのではないかと思っております。とあるので、2019年12月だ。つまり引き金を引いたのはまさに現代のサイクル大逆転の時、最後の中国である。これが2020年最後のバブル崩壊、コロナ苦境、コロナ戦争の幕開けとなって、次の時代のサイクルの崩壊の疫病群の始まりになったと思う。ということで、まさにこの3万8000円つけた後、日本バブルの崩壊になった流れというのとまさに同じですよというところですね。結論を言うと、1900年年初から始まった、日本株式の暴落が始まった、経済の大逆転の転落は2019年末のコロナ発生をもって、まあ一応終わって、ここの社会のサイクル、ここで一応まあ一段落つけて、ここでまた新たな形で2020年に入っていったんだよという、新たなステージに入ったということで、より発展した形で新たなステージに入ったと言うべきではないかと私は思っております。ただ2019年末のコロナ発生に伴う株式暴落が今からすぐ起こるとは思っておりません。塚田先生の一応経済防衛の教室を見ましても、19年7月、この20年の4月の暴落というのは、このですね、先行指標、関東マイナス全国、これとまあトピックスが連動するということで、よく僕は予測を見るんですが、思ったほど谷浅しだったんですね。これまあこのレベルですとリーマンショッククラスという思ってたんですが、実際はそれほどでもなくて、谷は来たんですが大したことない。それで 20年の11月過ぎてもまあまだ上昇しているような段階でございますので、まあ果たして谷が来るのかどうかっていうところはちょっと疑問が出てくる流れですね。このデータを見ていても下がりが限定的な気がします。2度も大下がりの中で相場は下がっていない。オリンピックがやらないことにのリスク要因、これからですね、オリンピックの、中止の話、森発言の影響とかいろいろ出てくるとは思うんですが、このリスクファクターはまたちょっとあって、ここでガクンって下がる、またギリギリまで下がっちゃうかもしれないんですが、まあ ETF とかまだ切り札あるので、すぐにちょっと下がるとは僕はちょっと思っていません。これちょっとリスクファクターとしてはあるんですけどね。ではいつ下がっていくのか。 生物系教とか細菌については事例があります。1995年オウム真理教事件であります。1995年6月27日、松本サイン事件、この時にオウム真理教に人々は意識をするわけなんです。まあ正確に言いますと、この年は1月にですね、阪神大震災があって、まあ3月ぐらい、2月3月ぐらいからなんとなくオウム真理教を意識していたかもしれません。でも大きなトピックスとしては95年。でも株の暴落は97年11月24日、山一証券の破綻、北海道拓殖銀行の破綻というところから始まっていくんですね、金融破綻というのは。ですからこのタイムラグ2年というところが、まあ一つの大きなですね、ラグになっていくと思います。こういうふうに考えてまいりますと、2022年の9月から11月を中心に、2023年までに大きな金融破綻が起こると見るべきではないかと思っております。ではこれを加えてですね、最後の2021年から2040年までの予測をいたしたいと思います。 2020年最後のバブルの崩壊の予想、幕府による巡視の禁止、朝廷による外国船打ち払いで、つまりとどめの一撃という事態になるだろう。ここで予想されるのは、何もなくなるぐらいの体制の崩壊、日本における資本主義の崩壊というべきことが予想されております。1920年ニューヨーク株式の暴落に匹敵するような、暴落が襲うということや、天変地異、戦争によって全てを失うような危機に直面するということでございます。これは2022年の9月から2023年までに起こると、まあ、日本においてはですね、起こると見ております。
これで日本は明治以来の近代体制の主義、体制主義は終わるということでございます。前回と変わらないんですが、こちら示しておきます。2030年代の予想。次にこれを整理して未来を指し示す北条早雲、綱吉、ペリーのような天才が現れるということになります。で、2040年代、逆明治維新が起こり、時代は次の180年になり、時代は一新されることになります。結論、2022年から2030年には最後の経済崩壊が起こり、明治以来の秩序は壊れ、2030年代は時代を変える天才が現れ、今までの体制の常識を崩してまいりまして、2040年代で逆明治維新で体制が崩壊することになります。ということで、180年サイクル以上で終わらせていただきます。さらに、これからですね、世界の180年サイクルなど、180年サイクルはまたいろいろ展開してまいります。中国のサイクルもあります。アメリカのサイクルもあります。そういうふうに展開してまいりますので、ぜひこれからも未来予測講座お見逃しもなくよろしくお願いいたします。以上でございます。